本当に誰かを好きになったことは？時間は流れてるんだから、立ち止まってなんていられないのよね。なくせば長文はむしろ得点源になると思うよ。本番までは半年くらいあるんだから、多分なんとかなるよ。じゃあこの話はおしまいね。次行こうか。ここじゃなんだかな。佐々木ちゃん、ごめん、後でこれ出しておいてくれないかな。実は昨日、ヒロ君と喧嘩しちゃった。それで、痴話喧嘩のスペシャリストに相談を。京介は、週に7日は女の子に罵られてる男だって言ってたよ。ヒロ君とさ、約束したんだよ。夏になったらね、休みを作って、一緒にどこかに遊びに行こうって。うん。うん。でも、ね。約束したのに。ずっと楽しみにして。だから私、頑張ってこれたのに。ごめんね。ツッツンに言っても仕方ないのに。でも、誰かに言わないと、
私。もしもし。殺すぞ。いきなり巣に戻んじゃねえよ。つうか、お前みたいなアホ学生と戯れてるほど暇じゃないんだよ。さっさと言え、こっちは暇じゃねえんだって。よりにもよってお前にそんな質問されたくねえな。あのバカは何やってんだか。どっちが大事かなんて決まってるだろ。都だ。アホ抜かせ。思っていても本当は言っちゃいけねえことだよ。仮にもプロの漫画家なんだからな。大体どっちが大事かなんて比べることじゃねえしな。多分この世で一番馬鹿げた質問だよ。当たり前だろバーカ。ああそうだ、ちょうどいいから聞いておくけど、お前最近、いや、なんでもねえや。本当に悪いよ。
いて小さくため息をつく。堤先輩は連絡がギリギリになったことを一言も責めなかった。映画監督って言えばメガホン片手に年中怒鳴ってるような人をイメージするけど、先輩が怒ってるところとか全く想像つかない。お兄ちゃんとは違うのよね。あれで怒りっぽいものね、あの男は。ああ、ダメだダメだ。吹っ切るって決めたんだ。あのいい加減そうな堤先輩にだってできてること、私にできないはずがない。千尋、パソコンの前に座ってメールソフトを立ち上げる。辛かったこと、悲しかったこと、私を絡め取る鎖は前に進んでいればいつか断ち切れる。断ち切ってみせる。私にならできるわよね。メール書かなきゃ。離れて暮らさなければならない私たち姉妹をつなぐただ一本の糸、どんな時も途切れさせるわけにはいかない。私にとっても、おそらく千尋にとっても支えになるものだから。私、いつまであなたについていけばいいんでしょうか。人生をかける相手としては、あなたはいまいちです。何でしたっけ？実景撮り？どうしてそれに私が付き合わなきゃいけないんでしょう。笑い事ですか？案外、その女の子の言ってることは正しいのでは。しなくちゃいけない仕事はいくらでもありますよ。皆さんの心の隙間をお埋めしてます。あら、つまらない反応。ただなんとなく、この街での仕事はそれほど長く続かない気がします。あなたは本当にそれでいいんですか？人の心は夢だけでは満たされませんよ。
お母さんはね、実は昔女優さんだったのよ。そうよ。ほら、これ見てみなさい。綺麗でしょ？もちろん、お母さんがもともと綺麗なのもあるけど、監督さんがすごい人でね。私、ずっとこの人の映画に出たかったのよ。天才だったわね。まさに映画のためだけに生きてるみたいな人だった。だから、この映画はお母さんの一番のお気に入り。京ちゃん、お母さんはね、ほんの一瞬だったけど、夢を叶えたの。そう、夢。京ちゃんにも叶えてほしいな。大きな夢でなくてもいいから、自分が心から望む夢を、長く続く夢を。ありがとう、きょうちゃん。望んでも絶対にいつか他のことに目を向けなきゃいけない時が来ると思う。バカ。自分が考えてることとか経験したこととかって頭で振り返ってみても意外と現実味がないのよね。私、妹とメールのやり取りしてるのよ。実際に自分のことを書いてみると意外とわかるわね。何が変わってしまったのか。さあ、それはわからないわ。
を取り戻すことはできない。それだけは確かなことよ。大体は普通のことよ。身の回りで起こったこととか、どうでもいいようなこと。特に深刻なことを書いてるわけじゃないわ。内容なんてそれほど大事なことじゃないのよ。今はメールだけがあの子と私のつながりだから。双子だからってテレパシーが使えるわけじゃないのよ。何でもいい。形に残る絆が欲しいのね、多分。お兄ちゃん。誰が見たって仲のいい恋人同士よね。私はお兄ちゃんが好きだった。できもしない料理を作りに行ったり、余計なお世話だって分かってるのに朝起こしに行ったり、どうしてもお兄ちゃんと同じ学校に通いたくて絶対無理だって言われたけど、毎日寝ずに勉強して音羽を受験して、少しでもいいお兄ちゃんのそばにいる時間を作りたかったから。そのためなら、私は何だってできたわ。一緒に過ごしていれば、いつかお兄ちゃんと恋人同士になれるって信じてた。いつも読んでた少女漫画みたいに、思い続けていれば、恋は実ると思ってたの。我ながら、なんて無邪気だったんだろう。本当のことを知らないままよりはずっといいわ。夢ばかり見ていたら現実がわからなくなってしまうのね。堤先輩、あなたはお兄ちゃんの数少ない友達だわ。だからあなたの口から聞かせてほしいの。もう一度、はっきりと現実を教えて。あんた、はっきり言うのね。私だって分かってる。分かってるわよ。何よ、取らないの？一度夢見た光景は簡単には
消えてくれないわ。私、夢を見てた。どこまでも幸せな未来の夢を。こうやって、何度も何度もガツンと殴られて、少しずつ目が覚めていくのね。そうよ。あんたは殴られたことないの？私はね、痛いの。胸が痛くて痛くてたまらないのよ。私にも何か一つくらい、いいことないかな。